まずこの4番ののりしろにボンドを塗ります。こちら側の4番ののりしろと貼り合わせます。この角を合わせて正確に貼ってください。貼ったら指でしっかりと押さえてください。次にこの5番ののりしろにボンドを塗ります。反対側の5番と貼り合わせます。その時にこうぴったりと潰してしっかりと貼ったところを押さえてください。次にこの6番にボンドを塗ります。同じようにぴったりと潰してしっかりと押さえてください。こんな感じで他の残りののりしろも貼ってください。